くんどうでしたか向井くんの頑張り。いやすごかったです。だからうん、あの高さで、うん、あの業者の皆さんのトークを回す工事って、うん、そうだよね、あんなね、ちょっとメンバーとして誇らしく思いました。すごいよね。岡村さんやばいかも。スノーマン向井が日本一巨大な観音像を大掃除。ここまず綺麗にしていきます。冒険少年月曜夜7時。